リアルタイムで効果音をつける人がいます。いろんなものを使って音を作れるらしいんです。まずは映画のシーンの録音スタート。コロコロドって弾がぶつかる音まで再現。アニメの音ももちろん作れます。じゃあサンドペーパーをこするをコツコツ階段を歩く音まで。こういう音アニメでよく聞きますよね。すると突然スプーンちょうだい。スプーン2つですぐに音を作ります。しかもギターとセッションまで開始。この人マジでできないことある？